独立するケースとかが増えてきてる。芸能界、これが大きく変革する終わりの始まりなのかも。ジャニーズの話をしたいと思います。最近ですね、滝沢副社長が、ジャニーズ、そして、ジャニーズアイランドという子会社ですね、ジャニーズジュニアとかね、その辺のマネジメントとかやってる会社ですけれども、こちらの社長も辞めたということで、周りではですね、ジュリー社長ですね、とのですね折り合いが良くないんじゃないかと、滝沢さんがすごくジャニーズジュニアのですね育成にめちゃくちゃ力を入れてて、しかも結果を出してるということでですね、気に入らないんじゃないかと、そういったところで反りが合わなくて辞めたんじゃないか説っていうのは結構有力なわけですけれども、まあそもそもなんでそんなことが起きてるのかっていう構造ですね。その後もね、滝沢副社長が辞めるといった途端にですね、今度はキンプリですね、の3人が脱退をすると。表向きはですね、世界にね、向けてですね、勝負をしたいっていうね、お話があったんですけれどもね、このキンプリというグループも、普通はですね、ジャニーズっていうのは、ジャニー北川さんがですね、ジャニーズジュニアに声をかけてですね、ユーたち、今日から、嵐なとか、V6 なみたいなことを言うらしいんですけれども、キンプリだけはですね、ジャニーズジュニアの子たちが、歌とかダンスが上手い子たちが自らで、結成したグループというふうに言われておりまして、彼らですね、結構いろんな有名な振付師だったりとかですね、そういった人たちに自ら声をかけてですね、曲とかダンスとか振付を作ってもらったりとかして大活躍をしていると、そういったメンバーが辞めてしまうというのもなかなか大激震が走ってる一つの理由なのかなと思ってます。日本の芸能事務所というのはですね、そもそもが、マネジメントサイトの人たちが作ったケースがほとんどなんですね。フロントマン、つまりタレントさんが事務所を作るというよりは、どちらかというと、裏方のマネージャーさんが作ってるケースが多いので、つまりアーティストになれなかった人たち、あるいはアーティストになろうとしてなれなくてやってる人たちが結構多いんですね。で、今の芸能事務所の社長さんたちも、マネージャーさんが独立して、作った芸能事務所の社長の付き人だったりとか、あるいはそこのまあ誰かのタレントさんのマネージャーだったりとかっていう人たちが、どんどんそののれん分けのような形で芸能事務所を作ってるっていう現状があります。やはりですね、そのマネジメントサイドの人たちが経営してるがゆえに、そのタレントに対してものすごくそのリスペクトもしてるし警戒もしてる。これどういう構造になっちゃうかっていうと、ファンがついてるのはタレントさんじゃないですか。もちろんマネージャーさんじゃないわけですよ。だからタレントさんに独立されちゃったら困っちゃうわけですよ。自分たちの、飯の種がなくなるわけですから困っちゃうわけですね。なのでジャニーさんもそうですし、そのもうガッチリタレントをブロックして他に動かない、独立をしないような感じにガッチガチに固めるんですね。で、ライツとかも全部事務所が持っていっちゃうわけですよね。だからタレントさんとかもね、20代30代で活躍してる時はいいですけれども、その活躍してる時の、まあ、自分が出た作品とかそういったもののライツ全部事務所が握ってるわけですね。なので、まあ、50代60代になって体も動かなくなって人気もちょっと落ち始めて、それで稼ごうと思ったら昔のね、自分のライツで稼ぐしかないわけですけど、それ全部事務所が持ってっちゃってるわけですから、これやばいよねって最近だんだんみんなも気づき始めてきて、それでタレントさん最近独立するケースとかが増えてきてる。まあそれはそのレジェンド的な、事務所の社長が亡くなったりとかですね。だからジャニーさんの場合はもうジャニーズ事務所はですね、ジャニー北川さんがやっぱり作った会社ですので、ジャニーさんが重しとしてドンっていたから、タレントさんうまくグリップできてたわけですけれども、ジャニーさん亡くなってからもう歯が抜けるようにどんどん人材が流出していってるっていう状況もあります。最近ね、ちょっともう女性っぽい感じのルックスっていうのをもう隠さなくなった氷川きよしさんなんかもですね、氷川さんの事務所の社長さんも数年前にですね、亡くなられたんですね。なかなか怖い人で。そういう人たちががっちりグリップしてたから、みんな、その、あんまりタレントさんもですね、自由な行動とか、しなかったわけですけれども、これからはね、やっぱ怖いじゃないですか。滝沢さんとかも、まあ、もともとタレントさん、フロントマンなんで、ファンもいっぱいいるわけですよね。で、彼が活躍して、マネージメントまでうまくやっちゃったら、もう自分たちの立つせないじゃんっていうのが、やっぱ危機感としては僕はすごく大きいと思うんですよね。
なのでそうやってマネジメントサイド主導でこれまで進んできた日本の芸能界、これが大きく変革する、これ本当に転機になるんじゃないかなと思ってます。さらにですね、もう一つ事務所がタレントをグリップできてた、もう一つの大きな関係性って何かっていうと、テレビ局との関係なんですね。で、テレビ局っていうのは5局しかないわけですよ。で、あと NHK。 もうだから、もうインナーサークル村社会なんですよね。だからそのテレビ局の幹部を押さえておけば、それは芸能事務所ともちろんがっちり繋がってるわけですよね。それ、押さえておけば、それ完全にグリップされるわけじゃないですか。要は事務所辞めたらテレビ出れないよってなったら、みんな事務所辞めれないじゃないですか。タレントさんみんなテレビ出たいから。で、テレビの世界というのは、ものすごく狭い世界です。例えばテレビドラマのまあディレクターさんとかっていうのはもう本当に少人数、特にキー局のそういうのをやれる人たちってのはすごい少ないので、この人たちの意向というのがものすごく力を持ちます。つまり人の好き嫌いとか人間関係でキャスティングが決まる世界なわけですね。そうすると、とあるその大手の芸能事務所を辞めて、辞めようとすると、お前もう干すぞと。そういう話が成立するわけですよ。テレビに出れない。もう、要は芸能事務所とそのディレクターさんが、プロデューサーさんとガッチガチに繋がってるから、俺が言ったら、お前もう二度と、芸能界復帰できねえぞというふうに言われると、もう終わりなわけですよ。これが、すごい一つの側面としては、テレビに出ないと、アイドルだったりタレントだったりとして認められないという時代が長く続きましたこともあったんですけど、これがもう YouTube ね、 YouTuber だのですね、まあ、TikTok だの Instagram だのライブ配信だの Netflix とか ABEMA TV とかそういうのも出てきて、もうテレビ局以外の活躍の場っていうのが、むしろなんか Netflix とか出た方が世界で活躍するから売り上げ全然違うじゃんみたいな話にもなったりするわけですよ。いや、むしろそのオンデマンドで見られるネットのドラマとか番組の方が、むしろその視聴数を伸ばすことすら起こるようになってしまったということで、しかも YouTube で稼げる、あるいは他のネット放送局で稼げると、 Netflix に出ても OK という話になってくると、これ話が大きく変わります。ジャニー喜多川さんいらっしゃった時にもですね、 SMAP のうちの3人がまあ、脱退するっていう大騒ぎになりましたけれども、まあ、彼らはこの先の動き、一つの方ですね、ネット放送局の方の動きを見てたんですね。まあ、あちらの方の事務所を経営されてる、本当にスマップを育てた敏腕マネージャーさんが新しく設立した事務所の方で、彼ら3人っていうのは活動してますけれども、そちらの社長さんは結構前からサイバーエージェントの社長のところを訪れていたというふうにも聞きます。まあ、ということで、これからの芸能事務所、まあ、ジャニーズ事務所は特にそうなんですけれども、ジャニーさんがいなくなった。で、他の芸能事務所さんも、まあ、社長さんというか創業者の方々、ご高齢になられてきてるので、これからよりグリップが効かなくなるような状況っていうのが、多分続くんじゃないかなと。まあ、そういうふうに思ってます。だから、本当ジャニーズ事務所の終わりの始まりなのかもしれません。ということで、今日は、まあ、ジャニーズ事務所と芸能界を取り巻く今の現状について解説させていただきました。いっとるっしょい。